こんにちは。こんにちは。関西競馬竹下です。北村です。よろしくお願いします。お願いします。夏の小倉競馬も終わりまして、ね、台風から逃げるように帰ってきましたけどね大変でしたけど ね、うん、はい、本当もうちょっとあれはもう勘弁してほしいなって感じなんですけど、まあ今週は中京、今週から中京開催、はい、まあピンとこないですけどね、例年阪神なんで、うん、中京ちょっとピンとこないんですけど、オープニングは社会ですね、サンケイ賞セントールステークス、はい、早速本命は、まあ担当厩舎のしがらみもかなりあるんですけども、ビアンフレが54キロで出れるんやったら行ったのかいなと、うん、何年か前に北出厩舎のアクティブミドルやったかな、 あれがセントールステークスを54キロで逃げ切っとるんですけど、結局コマの一戦級が出てくるレースで、果たして三歳馬がどういうパターンでやれるのかって、やっぱり金量面で美味しい思いしてるのと、あとやっぱり差し系より先行型の方が馬券になる率は僕は高いと思ってるの で、まあ、このまま競馬迷いないですし、で点はそんな速くないんやけど、一ハローぐらい行ってから速くなってきて、でみんなが勢い入れたい、一番勢い入れたいところでグーンと進んでいくっていうね、ちょっと特殊な先行馬なんですね。でスピード持ってるスピードの話言ったら、モズスーパープレアの次ぐらいのものを持ってると思います。で絆サンクでね、かなりバランスの悪いデビュー時の体だったのが、あの馬体重がデビューしてから 4,50 キロ増えてきて、もうどんどんこう必要な肉がね、骨格に伴ってついてきて、この中間何度か厩舎で馬をこうね歩いてるところを見たりしてるんですけど、かなりバランスが整ってきたなと思います。うん、完成品に近づいてきてるような感じなんで、休み明けでもう一切れ欲しそうな感じで藤岡雄介ジョッキーは追い切り後に言ってたんですけども、僕は競馬に迷いのないやつ大好きなんで、うん、もう行くだけ行って、うん、かかってこいみたいな感じで、逃げ残りに行きたいです。はい、この馬本命です。はい、まあそうですよね、確かに開幕週ですもんね、うん、まあでも担当厩舎っていうことで言うと、僕は本命はミスターメロディーです、うん、しがらみやね、うん、しがらみですね、もう思いっきりしがらみですけど、でもねちょっと最近ね成績ちょっとピリッとしないんですけど、この中間というか、まあ、僕もその馬ね、運動してる時とかちょっと見させてもらって、いい感じになってるなっていうのはちょっと思うんですよね。で、まあ前回に関しては安田記念、まあ距離とかね、コースとかもありましたけど、やっぱりドバイ遠征が結局ね、うん、函館ね、スプリント使ってアロン買って、はい、でキーンランドで2着に来たライトオン級なんかも典型ですよ、ね、あ、そうですね、やっぱり海外遠征明けの初っ端はね、はい、ちゃんとやれてても、やっぱりねどっかこう勘が狂ってるところがあるのかね、うん、動ききれへんところあるけど、実際、うん、ミスター見るで動きはちょっと、これはすごいなって思わされる動きを見せてますからね、うん、うん、これは今回巻き返してきそうな、うん、こう印象ありますよね、はい、まあ、今回は本当にね順調に来れてると思うんでね、うん、まあ中京の戦利ですから、うん、まあ、この馬にとってはベストの舞台と言ってもいいと思うので、この馬ちょっと本命しました。はい、対抗以下は、まあ、一応みんなダノンスマッシュが多分一番人気になるやろうし、はいはい、まあ、この馬から入るのが、ね、うん、本来は筋かなとは思うんですけどね、はいはい、この馬をやっつけれるのどれやねんっていう、ね、高校の予想でいくと、うん、僕はビアンフェとかミスターメロディーとか、はい、あと、ね、高松の宮城で思い出してみるよとか、あとフリノガウディの巻き返し、うん、で、まあ、今回ね、うん、久しぶりに森裕太郎ジョッキーが乗るんですけど、はいはい、ここで裕太郎ジョッキーがね中京記念あと一歩で勝ちきれんかって、うん、あそこでね結果的にその後降ろされて、はいはい、で G1 まあ勝てんかったけども、ね、勝つぐらいの競馬をされて、うん、ちょっとやっぱ彼の心もねざわざわしてたと思います。でそれをここでね、うん、鬱憤を晴らして、彼自身もう一つ上のステージに、ね、はい、行くためにね調教も乗ってましたしね、はい、これはちょっと黒三角打つのはクリノガウディしかおらんやろと、うん、いう感じで、うん、打ちました。はい、はい、対抗グラは私も一緒です。はい、はい、まあ、あと、まあ、結構ね本番につながるレースではあるんで気になる馬もいるとは思うんですけど、うん、何かいます？あ、まあ、ね、やってみたい。北九州記念で本命に打ったツラベスーラは真っ向勝負で、まだ重賞レベルじゃないのかなっていうね、うん、最後の止まり方やったんやけども、豊さんが2回ね続けて乗ることによる、ね、上積みっていうのもあると思うし、あと僕の友達がやってるんですけど、名将教授がやっと体の張り戻ってきたわで、ね、電話でちょっと囁かれたんで、慌てて三角を入れました、はい、一応穴で狙われたらその辺かな、うん、はい、もうこそっとねここだけの情報で、うん、そうですね、ちょっとね、まあ、でもあとシバージとかね、はい、冬の小倉で勝ち上がってきた切れ者もいるし、うん、結構ここは
G1 に向けてかなり内容の濃いレースになるんじゃないかと思いますね。はい、はいね、ぜひね本番に向けて皆さんねチェックしていただきたいなと思います。時間来たので、はい、今日はこの辺で失礼します、はい、どうもありがとうございました。ありがとうございました。